蕨市長の頼高秀夫です。市民の皆さんには日頃より市政の推進にご理解とご協力をいただきありがとうございます。今回は緊急事態宣言を受けての蕨市としての対応方針についてお話をさせていただきます。皆さんご承知の通り、この間新型コロナウイルスの感染拡大が急速に進む中、去る1月7日国は埼玉県を含む1都3県を対象に1月8日から2月7日までの期間、緊急事態宣言を発出をいたしました。蕨市ではこの間第1弾から第4弾まで4回にわたり市独自の新型コロナ緊急対策を実施するなど、新型コロナから市民の皆さんの健康と暮らし、市内事業所の皆さんの営業を守るため全力を尽くしてまいりましたが、この度の国の緊急事態宣言および埼玉県の緊急事態措置を受けて、蕨市としての対応方針を決定をいたしました。その主な内容は次の8点となります。まず第一は、市民の皆さんにはぜひ不要不急の外出の自粛、特に午後8時以降の夜間外出の自粛をお願いをいたします。また県境をまたぐ移動の自粛についても併せてお願いをいたします。第2番目には、市内の飲食店の皆さんには午後8時までの営業時間の短縮、そして酒類の提供については午後7時まで短縮するようご協力をお願いいたします。なお営業時間の短縮にご協力をいただき、一定の要件を満たした場合、埼玉県から1日あたり6万円、全期間で162万円の協力金が支給されることとなりました。詳しくは蕨のホームページから、埼玉県のホームページがご覧いただけるようになっておりますので、ご確認をいただければというふうに思います。そして第3には、市内の企業事業所の皆さんにはテレワークの推進、さらなる徹底をぜひともお願いをいたします。そして第4点目は、市の公共施設についてですが、市内のすべての公共施設については午後8時までに閉館をさせていただきます。また蕨駅西口駅前のイルミネーションを午後8時に消灯するほか、市民公園のバーベキューや市内の小中学校の体育施設の一般開放については、この期間利用を中止とさせていただきます。市民の皆さんにはご不便をおかけいたしますが、ご協力をよろしくお願いいたします。そして第5点目として、イベントについてですが、第75回蕨市青年式については、すでにご案内させていただいた通り、今年の秋へと延期をさせていただきました。その他の市主催のイベントについては原則として中止または延期とさせていただきます。なおやむを得ない事情により開催をする場合には、さらなる感染防止対策を徹底することといたします。そして第6番目に、市内の公立の小中学校についてでありますけれども、子どもたちの学習や心身への影響を考慮して、感染防止対策を徹底しながら通常通り開校いたします。また中学校の部活動につきましては、原則として土日や祝日については中止とするなど縮小をいたします。なおお子さんの登校に不安がある場合には出席停止扱いとし、その間についてはオンラインによる学習などを通じて学習支援をしていきたいというふうに思います。そして第7番目に、市内の保育園留守家庭児童指導室についてですが、これらの施設はどうしても必要とする方々がいらっしゃいますので、感染防止対策を徹底しながら通常通り開園開室をいたします。そして8点目として、市役所についてですが、市役所においてもテレワークや時差出勤などを推進をしてまいります。
そのため市民の皆さんには急ぎでない手続き、あるいは市役所への来庁などは自粛していただくようご協力をよろしくお願いいたします。以上が蕨市の対応方針の主な内容となります。この間の全国的な感染の急速な拡大は大変深刻な状況でありますけれども、ぜひこの難局を私市長を先頭に市職員が一丸となって何としても乗り越えていきたいというふうに考えております。市民の皆さんにはこうした感染拡大を防止をしていくために不要不急の外出の自粛をはじめ引き続きのご理解とご協力をどうぞよろしくお願いをいたします。